はい、今回はですね、この投手1軍で見たい西武2軍試合レポートということで、今回は昨日行われましたイースタンリーグライオンズ対ジャイアンツの2軍の試合を振り返っていきたいと思います。ぜひ最後までご覧ください。はい、それでは西武2軍 vs 巨人試合レポートということで、昨日のイースタンリーグのジャイアンツ対ライオンズの試合を振り返っていきたいと思います。まずスコアの方から見ていくと、3対2で、ジャイアンツの勝利、ライオンズは敗戦ということになりました。それではどういう試合だったのか見ていきたいと思います。先発は濱谷投手でした。濱谷投手ですね、ここまでね、非常に2軍の方で、良好なスタッツを残しているというところで、今日はどうだったのか。初回はピンチを背負うものの無失点に切り抜けました。援護をしたい打線の方も、先発メンデス投手ということでね、去年ね、結構一軍で投げて活躍をしていたピッチャーがね、投げてきたということですね。一応ね、ちょくちょくフォアボールとかもあったんで、ランナーは出して、チャンスは作っていたものの、なかなか得点を奪えず、5回まではもう0対0というところでした。しかし6回の表ですね、濱谷投手2アウトから自身のエラーで立岡選手を出してしまうと、続くティマ選手の打球を滝沢夏夫選手がエラーをしてしまって、連続エラーという形でピンチを招いてしまいます。すると続く郡選手にタイムリーを浴びて先制を許してしまうということなんですよね。これ本当に2アウトからエラー2つで失点してしまったということなので、非常にもったいない失点だったかなというふうに思いますね。反撃したい打線も、なかなか点を奪えずっていうところだったんですが、最後の9回裏ですね、本当に土壇場のところで先頭の平沼選手が相手の失策で出塁をすると、続く若林選手が、送りバントをしたんですけれども、それは結果的に内野安打という形になりまして、チャンスになります。続く牧野選手が送りバントを決めてワンアウト2、3塁とすると、続く滝沢選手がタイムリーを放ち、なんとね、この9回の本当裏の土壇場でなんとか同点に追いつくという形になりました。なんとか土壇場で追いついて試合は延長戦に突入をしたんですけれども、延長戦に入ると10回に登板をした大曲投手が、2アウトを取ってから、秋広選手にフォアボール、立岡選手にデッドボールということで、こちらもね、2アウト取ってから、フォアボールデッドボールでピンチを作ってしまうということになりましたね。すると続く岡田選手に2点タイムリーツーベースを浴びて、せっかくね、同点に追いついた直後だったんですけれども、勝ち越しを許してしまいますね。特にこれに関してはやっぱり2アウトから、デッドボール、フォアボールでチャンスを、ピンチを作ってしまったというところ、そこでやっぱ打たれてしまったので、本当にもったいない点だったかなというふうに思いますね。でその10回の裏ですね、最後平沼選手のタイムリーで一応ライオンズも1点は返したんですけれども、反撃及ばず敗戦という形になりました。惜しくも敗れてしまったライオンズ、まずは野手成績の方から振り返っていきたいと思います。今日の野手陣はどんな感じだったのか、まずオーダーから見ていきましょう。1番レフト山野辺選手、2番センター鈴木翔平選手、1番ライトガルシア選手、4番ファースト渡辺健人選手、5番サード平沼選手、6番指名打者若林選手、7番キャッチャー牧野選手、8番ショート滝沢選手、9番セカンド川野選手というようなオーダーでした。スタメンはね、ちょっと変わった1番に山野辺選手が入って、川野選手が3軍から昇格をしてきたという形になっております。はい、まずはね、じゃあ1番の山野辺選手から見ていきたいんですけれども、今日もね、2出塁ということで素晴らしい活躍だったかなと思いますね。本当に山野辺選手はもう2軍でずっと高いパフォーマンスを維持しております。盗塁も成功させて、ヒットも放ち、これ打率は3割8分2厘まで上昇をいたしました。で外野をね、守っていたということなんですけれども、非常にこの外野の守備に関しても、上達っていうところが見えたので、内外野守れますし、それなりに打てるというところで、一軍のベンチにね、デプス要員として置いといてもいいんじゃないかなというふうにね、思いますね。結構やっぱりユーティリティところもいるとベンチにいてくれたら苦がたいし、ダイソーでもそれなりに使えるっていうところもありますから、一人ベンチに置いておくだけでも結構違うんじゃないかなというふうには思います。はい、続いては2番の鈴木翔平選手ですね。鈴木翔平選手、今日ノーヒットということになってしまいましたね。京本投手の落ちる球にもちょっと手を出してしまっていたりだとか、ちょっと苦しい内容だったかなというふうに思います。まだね、2軍出場2試合目ということなので、次回に期待していきましょう。
はい、続いては3番ガルシア選手ですね。ガルシア選手はその前の試合でホームランを打っていたということだったんですが、今日はねちょっと快音はなしということでしたね。で今日は、ジャイアンツの左ピッチャーメンデス投手相手だったんですが、ガルシア選手はねこうスイッチヒッターなので左ピッチャーの時はいつも右バッターボックスに入るんですけれども、今日は左投手相手にもなぜか左打席で入っておりまして、で全然メンデス投手にちょっとタイミング合っていなかったですね。やっぱ右の方が良かったんじゃないかなというふうには思うんですけれども、そこはちょっとなかなか打てずというところでしたね。ただね、今日も投手の落ちる球とかをしっかりと見極めてフォアボールを選んだっていうところは良かったんじゃないかなというふうには思いますが、ちょっと対左ピッチャーっていうところにね結構大きな課題を抱えているんじゃないかな。だからこそ多分左ピッチャー相手に左打席に立ってみたりとかね、いろいろ変えたりしている部分があると思うんですけれども、ちょっとこういった部分は今後期待していきたいと思います。はい、続いて4番の渡辺健人選手ですね。渡辺健人選手は、フォアボールを選んだっていうところは非常に良かったかなと思いますね。 PPM は 4.75 ということで、全体的に結構球数も投げさせて内容面はまずまずだったかなと思います。あとはセンターフライの方もこれ非常にいい当たりだったので、そんなに状態としては悪くないのかなというふうには思いますが、今後にね期待していきましょう。続いて5番の平沼選手、今日はもう本当に野手陣の中では一番平沼選手が大活躍という形でしたね。5打席で4出塁ということでね、フォアボールも2個選んで、ヒット、しかも長打も出たということでしたね。このねツーベースに関しても本当にフェンス直撃ぐらいまで打球を飛ばしていましたし、フォアボールもね10球粘ってフォアボールを選んだというところで PBM も 5.0、 非常に高い数値を叩き出しておりました。彼もね本当に内外野両方守れるっていうところで、非常にこうねコンスタントに出塁ができるっていう点、あとはそれなりにね走ることもできるってところを考えると、もう一軍昇格っていうところも結構近づいてきているんじゃないかなというふうに思います。はい、続いては6番の若林選手。若林選手はね昨日誕生日ということだったんですけれども、なかなかちょっとねいい結果は出なかったということでした。やっぱりちょっと打席内容ですよね。 PPA2.5 ということで非常にね低くなっておりますし、ヒットもねバントの内野安打になる形なので、ハードヒットした打球というところはね昨日はありませんでしたね。とにかく若林選手の場合はアプローチがとにかく課題になってくると思うんですよね。1軍でもやっぱりそこで苦しんでなかなか結果を残せなかったというところがありますから、2軍でもねやっぱりそういった部分を改善していってほしいなというふうに思います。はい、続いては7番牧野選手ですね。牧野選手はね、結構ね今日は粘っていたというような印象ですね。フォアボール2つ獲得しましたし、あとは対左相手にね結構その粘ってフォアボール選べたっていうところ、ここもかなりポイントは高かったかなと思います。 PPM も 4.75 ということでね、全体的に球数を投げさせたということです。バッティングの部分ね結構いいアピールしていると思いますから、試合かっていうところを期待していきたいと思います。はい、続いては滝沢選手ですね。滝沢選手はね、今日もタイムリーを放ち、連日非常にね勝負どころで1本出してくれたということで活躍をしております。三振もありましたが PBM も 4.5 ということでまずまずですし、今後もね期待できる打席内容かなと思いますね。守備でもね失策ありましたが、いいプレーもね非常にありましたので、エラーもねもちろんしてしまう部分はあるとは思うんですが、その守備の部分もねしっかりと鍛えていって頑張っていってほしいなと思います。はい、続いては9番川野選手ですね。川野選手はアプローチ的にはまずまずという感じでしたが、ハードヒットの打球はありませんでしたし、ちょっとねカーブをのけぞって、見逃し三振してしまったというところ、こういった部分はちょっと厳しいかなというふうには思いますね。2軍昇格をねようやく果たしたというところで、試合下に向けての第一歩だと思うので、なんとかねアピールをしていきたいところかなと思いますから、またね今日以降の試合で期待していきたいと思います。続いて途中出場組見ていきたいと思います。まずは長谷川選手ですね。長谷川選手は最終的にはねハードヒットする非常にいい打球だったかなと思いますね。あとはね結構7球粘っていって、変化球見極めて食らいついてっていう形の打席だったので、打席内容的にも良かったかなというふうに思います。少しちょっとね2軍での成績っていうところが下降気味だったので、なかなかねちょっとここ2試合もそんなに打席に立っていなかったんですけれども、昨日の打席ってところは非常に良かったと思うので、この打席内容ってところを、ちゃんと続けていってほしいなと思います。そしたら間違いなく1軍昇格っていうところも近づいてくると思いますので、また今日以降ねスタメンに入るかどうか分かりませんが、活躍期待していきたいと思います。はい、続いては蛭間選手ですね。蛭間選手はねちょっとやっぱりまだ148キロのまっすぐ空振りしていたっていうところがあって、速球対応にはもう課題かなと思います。とにかくもうここがある程度改善されてこないと、なかなか一軍は見えてこないのかなと
というふうに思いますから、まずはねしっかりとスタメンで打席に立つっていうところと、その中でちゃんと速い球に対して対応していくっていうところ、できるように頑張っていってほしいなと思います。はい、野手に関しては以上です。はい、続いてピッチャー見ていきたいと思います。今日の主役は濱家投手かなというふうに思いますね。濱家投手に本当に一軍で見たいなというふうに思わせてくれるような素晴らしいピッチングだったと思います。一応結果的には6回1失点ということで、クオリティスタートはクリアしていて、まずまずの結果、自責点はね0点ということになりますから、素晴らしいピッチングだったと思いますね。で今日もですね、本当にいろんな球種でしっかりと空振りを奪うことができていました。フォークの空振り率は 50%、 カットボールも 42% ということで、非常にこう高い数値を叩き出しております。球速も一応平均で140キロが出たというところ で、1イニングだけだったら僕もっと出るんじゃないかなというふうに思っているんですよね。一応ずっと先発っていう形で、前回の登板だけが中継ぎで一応投げたんですけれども、僕的にはちょっとやっぱり中継ぎで1回1軍で試してみてほしいというところ、これだけやっぱ三振が奪えておりますから、1軍だとじゃあ実際どんなもんなのかっていうところをちょっと見てみたいで、特に左の中継ぎっていうところがね、今1軍では佐藤俊介投手しかいないというところがありますから、そういった部分も含めてちょっとね彼をね一回試してみてほしいなというふうに思っております。ただちょっと2アウトから自分のエラーをしてしまって、でさらに味方のエラーにもつながってしまってっていうところで失点をしてしまったのは非常にもったいないなというふうに思いますので、エラーをしてしまったとしてもね、そこはちゃんと抑えられるように頑張ってほしいなというふうに思います。はい、続いて平井投手ですね。平井投手はねちょっと前回の登板の時はなかなかこう三振が奪えなくて、苦しいということだったんですけれども、今回はねしっかりと三振も奪えましたね。スライダーでしっかり空振り奪えれたってところも良かったと思います。今日みたいな投球をしっかりと続けていければ、一軍のブルペンが結構今苦しくなってきているような状況ですからね、ちょっとアブレイユ投手も体調不良になってしまって、で貝野投手も打たれてしまって、でマメラ投手、水上投手も炎上してしまってという形なので、そういった意味では非常にねチャンスはあるんじゃないかなというふうに思いますから、今日みたいなピッチングっていうところを続けていって一軍昇格を目指していってほしいなと思います。はい、続いては斉藤弘正投手見ていきたいと思います。斉藤弘正投手はね今日本当にスライダーめちゃめちゃ良かったなというふうに思いましたね。失投がほぼなくて、しっかりスライダーをこうコーナーに決めることができておりました。で秋広選手から、対左っていうところでね三振を奪ったんですけれども、それスライダーだったんですけれども、そのボールが本当に素晴らしかったですね。アウトコースの、いっぱいいっぱいのところにしっかりスライダーを投げ込んで、でそれで見逃し三振を奪ったということですので、ああいった投球ができたら本当に対左のワンポイントっていうところでもめちゃめちゃ一軍で起用の幅はあるんじゃないかなというふうに思います。試合会に向けてこのようなピッチングを続けていってほしいなと思います。はい、続いては上田大河投手ですね、見ていきたいと思います。上田投手は、やはりもう少しやっぱ球速ですよね。最速145キロってところで、これを攻めたアベレージぐらいにはしていきたいところかなと思います。今日はね結構コントロールの方が安定してきたので、ハードヒットの打球はなかったんですけれども、やっぱりもう少しねちょっと出力を出していかないと、中継ぎで一軍っていうところを考えると難しい。特にやっぱ左ピッチャーとかだったら別なんですけど、右ピッチャーってところを考えるとそれなりにやっぱ出力を求められてくるかなというふうに思いますから、なんとかちょっともう少し球速を上げていけるように頑張っていってほしいなと思います。はい、そして最後敗戦投手大曲投手ですね。大曲投手はね1回2失点ということで、結構苦しいピッチングだったかなと思います。球速がまずねなかなか出てきていないというところ、去年とかはね本当に150キロとか投げたと思うんですけども、ちょっと今年に関してはまだ150キロ以上のボールは多分ないですし、今日に関しては最速も144ということで、だいぶちょっと球速の方が出なくなってきているのかなというのを非常に感じますね。で、あとはやっぱり2アウトからコントロールを乱して、フォアボール、デッドボール、でそういうランナーためて最終的に2ベースを打たれてしまったということで、非常にやっぱりもったいない点の取られ方ですし、結構ねこのイースターン序盤っていうところは、いいピッチングを見せていたんですけれども、今ここまで2試合連続失点ということで、ちょっとねコントロール球速っていうところも含めてだいぶ投球内容も苦しくなってきておりますから、1軍っていうところがちょっと遠のいてきてしまうんじゃないかなと
というふうには思いますね。まあ、今日3軍の方ではね、上間投手が非常にいいピッチングをしていたというところで、まあ、いたしたら本当に3軍降格ってところももしかしたら見えてきてしまうのかなというふうに思いますから、まあ、ちょっとね、大曲投手は本当にここ正念場かなというふうに思います。はい、まあ、ピッチャー陣に関してはこんな感じですね。やっぱりまあ今日はね、光るものがあったのは、まあ、浜谷投手と斉藤弘正投手。この二人がやっぱ僕的にはね、非常に良かったかなと思うし、まあ一軍で見てみたいなというふうに思わせてくれるようなピッチングだったと思います。まあ平井投手もね、ちょっとオープン戦からあんまり状態上がんないというところで、今日は非常にいいピッチングだったんじゃないかなと思いますから、また今後ね、ちょっと期待していきたいと思います。またね、ファームの情報も、今日以降もね、どんどん皆さんにお伝えしていけたらと思いますので、楽しみにしていてください。以上です。はい、今日も最後までご視聴いただきありがとうございました。今後も埼玉西武ライオンズの最新情報や考察解説をお話していきます。少しでも動画がいいと思ったらグッドボタン、チャンネル登録の方よろしくお願いいたします。ツイッターも毎日更新しておりますので概要欄の方からチェックしてみてください。